はい、どうもこんばんは、カズゲームズのカズです。さて、こちら新しいニュースリーです。LL なんですけども、やっぱりですね、これ気になるのがここですよ、ここ。やっぱりですね、なんだかんだで傷つけてしまう可能性がある。というわけで本日ご紹介いたしますが、こちらでございます。はい、こちらですね、任天堂さんの、ライセンス商品でございます。それで今回のポイントといたしましてはですね、これですよ、これ。はい、こちらですね、ブルーライトを低減する。それでさらに言うとですね、通常ですね、こういう風に黄色くなるんですけども、今回のものはですね、レビューとか見てもほとんどですね、色が変わらない。そしてさらに言うとですね、これですよ、これ。この驚きの貼りやすさというものでございます。ではですね、実際に貼り付けの方行ってみましょう。はい、ではですね、早速こちら開けていきます。さて、この中には何が入っているのでしょうか。はい、こちらですね。あ、はい、入っておりました。非常にシンプルでございます。これがですね、画面をね、綺麗にするためのシートに、そんでこれがですね、上画面用のフィルムで、これが下画面用のフィルムでしょう。なんかですね、なんかいろんなものがついておりますね。これはね、ちゃんと説明書を読んでやらないといけないです。ではですね、まず最初に、画面をですね、一応ね、綺麗にだけね、しておきたいと思います。まずですね、こちら下画面の方から貼り付けていくとしましょうか。まずですね、裏側のこの1のタブを剥がすとなっておりますね。1を剥がす。フィルムの表を向け。あ、なるほど。ちょっとわかりにくいかもしれませんけども、ここがですね、色変わってるでしょ。これが仮止め用のやつとなっております。こんな、今現在ね、この仮止めでピッ。二人腫れてる感じ？それで、もう順番の通りですね。2番をゆっくり引っ張る。ゆっくり引っ張りますよ。んじゃ。はい、ゆっくり引っ張りました。そして次3番をゆっくり引っ張る。ゆっくり引っ張っていきますよ。はい。はい、ゆっくり引っ張りました。あとは、こういった空気が入っちゃうことがあるから、付属のヘラを使って、これを優しく押し出す。いけるの？あ、いけるいける。ほら、この空気が見えるかな。ほら、まあ、こんな感じで、空気を外側に押し出すと、そして最後にこの4番をゆっくり剥がす。わー、すごい！めっちゃ簡単じゃん、これ。ほら、一切空気とかホコリ入らずに、綺麗にできました。また、この要領で上画面もやってけっていうことだね。あ、これはすごい。うなね、まずはね、ホコリを取り去りまして、ホコリを取って、1番を剥がします。そして、形を合わしながら、仮止めですね。そうなったら、押さえながら、2番をゆっくり剥がしていきます。そして次は3番をゆっくり剥がしていきまーす。そして空気を抜きながら貼り付けていく。そしてこちらをゆっくり剥がして、はい、出来上がり。あ、すーごーい。フィルムつけた後とつける前ですね、比べてみました。どうでしょうか、色の感じは。特にですね、黄色くなったような感じはね、特にない。本当にブルーライトがね、カットされてるかどうかわかんねえけども、とにかくね、フィルムとしては優秀です。はい、とまあですね、こんな感じだったんですけども、いかがだったでしょうか？はっきり言ってですね、これはね、簡単。もっとね、なんか iPhone とか、そのスマホ系のやつでもですね、こういうのができるといいと思うんですけども、これよく見ると特許取得とか書いてあるから、そういうこともあって今のができないのかもね。すごいわ、これ。これはね、フィルム貼りがね、下手な人でも綺麗に貼れる。もしですね、この画面をですね、しっかり守りたいっていう方はですね、購入と同時にこういうものを買っておくといいでしょう。今回のこちらですね、気になるお値段なんですけども、約1000円となっております。Amazon でですね、購入できるようになっておりますので、もしよかったらですね、下の概要欄の方に貼り付けておきます。なかなかですね、レビューの方もいいので、安心できる商品なのではないでしょうか。以上ですね、New 3DS LL の、画面フィルムの紹介でした。